痩せる魔法のお茶の作り方をお伝えしていきます。この動画をご覧いただきますと痩せる魔法のお茶の作り方がわかります。また私が実際実演してお見せしてまいりますので、ぜひ最後までご覧くださいね。早速その痩せる魔法のお茶の作り方に入っていきたいと思います。そのベースとなるまずは痩せる魔法のドリンクの方、麹ドリンクについてお伝えしていきます。まず材料です。このような米麹 100g 用意してください。で、私はこちらの近くのグリーンコープさんで乾燥タイプの米麹を購入して作っています。でもすごく香りも良くて大好きなんです。で、ただ生タイプでも使えますから生で代用されても OK です。じゃあ2つ目です。ミネラルウォーター 500ml 準備してください。そして先ほどのこの米麹を入れるためのパック、このようなお茶の葉を入れるパックがありますね。私こちらもグリーンコープさんで無漂白タイプ買っているんですけれども、こちらを準備しましょう。で、お茶の葉用はサイズが結構小さいものが多いので、例えばそうですね、だしパック、だしを入れるこのパックだともう少し大きいサイズが売ってると思いますので、だしパックでも OK なので、今回私は1つでは入りきらないので2つ使っていきます。そしてこの材料を入れるためのドリンク容器を1つ準備されてください。以上です。もうたったこれだけ、もう簡単に作れますから、ぜひぜひご一緒に何度もこの動画を見ていただいて作ってみてくださいね。ではここから実演してまいります。なんか今ここ測り器持ってきてるんですけれども、今から米麹を 100g 入れていきます。失礼しますね。じゃあこちら 100g 測ります。いい香りがします。どうかな、もうちょっと、100g 測りました。麹が 100g で、毎回 100g 測るのってどれぐらいかなって結構面倒くさいじゃないですか、こんな測り器いちいち出して。その時に私はこのこうカップを使って、だいたい2分の1カップ程度、ちょっと超えるかなぐらいの量をもう把握しておくと、もう次からはもうザラザラと入れたら、こんな測り器で測らなくても大丈夫ですから、あなたもぜひ試してみてくださいね。じゃあまず測りました。で、これを先ほどのお茶の葉を入れるようなこのパックに詰めていくんです。で、これがですね、2つに分けていきます。失礼しますね。こうザラザラザラっと入れるんです、この中に。で、この米麹使い終わった後はどうすればいいんですかっていうご質問多くいただくことがあるんですね。で、これですね、絶対捨てないでくださいね。ものすごく再利用、何種類もあるんですよ。で、私がよくするのは炊飯器でお米を炊くときに、水加減は普通通り、2カップなら2カップのお水のままでいいですし、3なら3のままでいいんですけれども、そこにもうこのままですね、混ぜちゃうんです。混ぜてしまって炊くんですよ、お米と一緒に。で、私は普段の玄米を炊きますから、玄米と紫もち麦でもち麦入れて、で、この残った使い終わった米麹をですね、一緒に入れて炊いてます。すると本当甘みが増して、すごくね、美味しいご飯になるんですね。なのでぜひ試してみてください。さあ、1つ目のパック詰め終わりました。で、この猫ちゃんとね、おっとっと、こぼれてしまいました。蓋をしてこぼれないように、よいしょ。この猫蓋をして先ほどの容器に入れます。で、これは袋が小さいからもう1つ作るんですね。じゃあもう1つ作っていきます。で、2つ目を入れて詰め終わったら、またこの先ほどの容器入れていくんですね。はい、入りました。トントンとしてですね、この蓋をするんです。よいしょ。このようにしっかり蓋をして、たまにね、はみ出てることもありますが、気にしないことです。こちらをポトンと入れまして、で、先ほどのミネラルウォーターを500全部入れましょう。
全部入れます。もう簡単でしょ。これはですね、たったこれだけなんですよ。パックに麹を詰めて水を注ぐだけ、完成です。ただしこちらすぐには飲めないんですね。ちょっと待ちましょうね。これは出来上がったこの麹ドリンクをこのまんま容器ごと冷蔵庫で約8時間ほど保管してください。8時間経ったら飲み頃になっているんです。ですから私はですね、夜寝る前にこのドリンクを仕込んで、翌朝半分の250ぐらい飲んで、でまたその夜残りを飲んでいます。でこちらは1日かけてお一人当たり 500ml を飲み切ってください。そして実は1回限りではないんですね。これは飲み切っても水がなくなったら残ったその麹ありますよね。でそのまままたお水を足せばいいんです。だいたい 2,3 回は繰り返し使えます。ただしそうですね、時期によってはその麹がですね傷んでしまうことがありますから、明らかにちょっと黒っぽく変色していたりですとか、ちょっとこう匂いが変だなっていう時は繰り返し使うのをストップしてくださいね。そしてこの使い終わった麹は先ほどお伝えした通り、炊飯器でお米を炊いても一緒に炊いてもいいですし、あとはカレーやシチューなどにこう混ぜて炊いてしまってもね美味しいんですよ。でまた私のクライアントの方はですね、使い終わったこの麹をお風呂に湯船に入れて入ってますおっしゃってました。お肌がすべすべになりますっておっしゃったんですね。それすごくわかります。お肌がすべすべになりますし、私家族全員、主人も娘もみんな飲んでるんですけれども、とにかくですねもうお腹すっきりですね、もう毎朝快調ですし、もう体重もキープできております。家族みんなもうこれ大好きなんですね。そしてここからいよいよ、じゃあ痩せるお茶について今日この動画でお伝えしますよとお伝えしてましたから、本題に入っていきますね。ここまでまずベースです。よろしいですか。そしてこの飲み切った後の麹の使い方をお伝えしましたが、飲み切るその前にですね、この麹だけ取り出していただいて、いいですか、例えばこれが2、3回目使った時のお茶、お水をしますよね、麹水。その時に最後飲み切ってしまわず、1回目でもいいんですけれども、この麹をですね、菜箸とかお玉とかでもいいと思うんですけれども、1回ですね取り出してしまうんですよ。ちょっと取り出しますね。ちょっと失礼します。お箸が短すぎてすいません、足らなかったですね。よいしょ。こうしてできた麹を取り出します。で取り出して残った後のこのお水に、今からそのお伝えするそのお茶をですね作っていくんですね。よいしょ。すいません、頑張ってます。よいしょよいしょ。はい、 OK です。でここからお茶のお話です。まずベースのこの麹ドリンクのお話しましたが、ここからお茶のお話ですね。でお茶は何を使うかと言いますと、緑茶です。緑茶を使うんですね。失礼します。緑茶効果がまたねこれ痩せることができるんですよね。さあこちらです。緑茶が持つ効果がですね、ある痩せる効果がね、まず3つあります。1つ目はポリフェノールが多く含まれているから、そのことでその代謝がですね活性化しますから、その脂肪燃焼を促してくれる効果があるんですね。では2つ目、カテキンが豊富です。これは血糖値をですね下げてくれる力があるんですよ。で3つ目、コーヒーなどに比べてカフェインを含むその量がですね少ないんですね。ですからあまりそのカフェイン系ばかり飲んでしまうと、その腸内環境にとっても負担をかけます。なのでこのコーヒーに比べて少ない緑茶を使うことで安心して飲んでいただけるということになります。ただし
飲みすぎてはいけませんので、全体1日とる水分量の約3割程度にお茶はとどめておいてくださいね。では作り方です。先ほどベースで作りました麹ドリンクがありますね。これは1日目作ったものでも3日目でも2日目でも3日目でもいつでもいいんですよ。お好みでいいです。私もちょっと麹ドリンクの味飽きたなっていう時にはこのお茶入れたりしてるんですね。でこのような、あとね、自宅から持ってきて使いかけですよ、こちら水出しでも OK な緑茶のティーパックがあります。これは500に対して1つって書いてあるので1パック入れて、そしてだいたい1、2時間経ったら飲み頃なんですね。で私こちら初めて飲んだ時に美味しいと思ったんです。なぜかというと、このそもそも麹ドリンクがほんのりと甘みがあるんです。例えば甘酒のちょっと薄くなったようなお味がするんですよ。でそのほんのり甘みがある中にこの緑茶、ちょっとこれお抹茶も少し入ってるんですけども、飲むと抹茶ドリンクみたいな味がしてすごく美味しかったんですね。なので私は、麹ドリンクそのままで飲む時もありますし、痩せるお茶としてこの緑茶をプラス入れて飲むこともあります。半々ぐらいで楽しんで毎日飲んでいます。さあいかがだったでしょうか。この飲み物はですね、麹ドリンクのベースの時はファスティング中でも飲んでも大丈夫です。ちょっと緑茶はねカフェインが入ってますからファスティング中は飲めないです。でこのファスティングにご興味おありの方はこちら詳細欄に LINE のリンク貼っておりますので、ご登録後何でもご相談してくださいね。さあいかがだったでしょうか。このチャンネルではこのように様々な健康法や腸活法をお伝えしていくことで、女性が健康的で綺麗に痩せるを応援しております。ぜひ高評価ボタンとチャンネル登録をしていただきまして、どんどんご参加ください。私とても励みになっておりますし嬉しいです。それでは最後までご視聴いただきましてありがとうございました。